はい、皆さんこんにちは、榊篤でございます。5時半を回りまして42分ぐらいですかね、6月の1日になりました。水曜日でございまして、はい、行きましょう。ハンギョレ、でして、愉快なお隣さんの通信社ですね。今日の9時44分、今朝の記事でございまして、5月の輸出 21.3% 増、貿易収支は2ヶ月連続赤字、韓国ということで、短いんで読んでしまいましょうね。韓国産業通商資源部は1日、5月の輸出額は前年同月比 21.3% 増、すごいやんですね。21% 増ですよ。615億2000万ドル、過去7兆9300億円。輸入額は同 32% 増。これもすごい。32% 増の632億2000万ドルだったと発表した。輸出額から輸入額を差し引いた貿易収支は17億1000万ドルの赤字と。17億ドルと言いますのは、まあ大体ですね、どうでしょうね、2300億円ですかね。まあ、大したことないやと思うんですけどね。輸出額は5月として過去最高だったが、ロシアのウクライナ侵攻などで原材料価格が高騰し、エネルギーを中心に輸入額が膨らんだことが貿易赤字につながった。貿易赤字は4月に続き2ヶ月連続。当初3月の貿易収支も輸出入統計速報値では1億4000万ドルの赤字となっていたが、確定値では2億1000万ドルの黒字に転じたと。よかったですね。はい。まあ、それだけのニュースでございまして、どう言いましょうね。日本ではですね、こうやって、こう、何月の貿易収支赤字だったとか黒字だったとかって、そんなに大きなニュースにはならないんですよ。まあ、出ますけどね、なんか出てます。けども、1ヶ月ごとにとかって出さないですね。向こうは1ヶ月どころか20日ぐらいで1回出したりしますね。それだけ、こう、国民の関心が高いということなんです。日本人ってね、別に貿易収支赤字とか黒字とかほとんどの人気にしないですね。というか、まあ僕の世代は女黒字で当たり前やんっていうなって、最近なんか貿易収支は貿易収支だけ見ると赤字が多いみたいですけど、日本はね。で、経常収支ってのありまして、なんて言いましょうかね、モネやサービスの売り買いだけではなくて、全体的なですね、お金の出入りですね、例えば海外の子会社からこう利益を送金してきたなんていうのもですね、ありますね。これはお金が入ってきたことになります。まあ、そういうのも合わせてどうかというのが経常収支でして、日本はだいたい黒字になってますね。日本という国はどうでしょうね。私が知ってる限り、こうドルが足らなくなって大変やったとい こう歴史的な記憶はないんですね。私はないですね。昔々ね、その戦争で負けた直後というのはですね、海外旅行に行けなくってですね、60何年間に海外旅行自由化されるんですけど、それまでは行けなかった。で、海外旅行行くときはですね、国に申請してですね、ドルをなんて言いますか、買わせていただくみたいな時があって、その時に海外に赴任された方、留学された方がいかにお金がなかったかという苦労話をですね、私は子供の頃によう読みました。そうやって苦労して海外留学をされたような方って、もう今はもう皆さんね、まあ、あちら側に行かれてますんでね、もうえらい古い話なんですね。だから私の大学の時の恩師がその口でしてですね、グルー奨学金というので行かれてまして、高校を卒業してすぐに行かれたのかな。昭和20年代、25、6年やったと思うんですけどね、まだ占領されてる時に貨物船でアメリカに行かれたと言いますね。まあ帰りはもちろん飛行機なんですけども、それやっぱしお金がなくってですね、という話を先生のなんていうかメモあるみたいな、で、ああ先生も苦労したんやなという。私が出会った時にもう先生、私がですね、20歳ぐらいの時に出会って、その時先生もう45、6ちょうどかな、
なんかだから今生きてらしたら80、うわもうちょっと言ってたかな、最後にお会いしたのが80ぐらいでしたから、まあ、生きてらしたら90超えてるんでしょうね。お亡くなりになりましたけど、5、6年前、もっと前かな、まあ、ちょっと忘れました、すみません。その世代は苦労したと、ドルで苦労したというのがありますけど、まあ、その後は全然そのドルで苦労している日本というイメージがないんですけども、お隣さんの場合はですね、皆さんご存知の1997年の時にですね、あんまりにドルが足りなくなってですね、その国ごとデフォルトしそうな勢いになりました。なぜその当時はですね、お隣さんは国としてドル建て国債っていうのを発行してたんですね。今ロシアもですね、そのドル建て国債っていうのを発行してて、その利払いやですね、償還とかでですね、ドルがあんのにですね払えないとい う, いう、まあ、いやアメリカの意地悪ですね。でそうなってデフォルト状態になってますけど、1997年、今からですね何年前、25年前ですね、25年前の、お隣さんはですね、払うドル自体がないという状態に追い込まれてですね、まあ日々財閥は潰れまくるわとですね、ドルはないしって、IMF から緊急融資を受けてですねIMF が乗り込んできましてですね、国の財政から経済政策から全部ですね、この占領軍に仕切られました。まあちょっとかわいそうな感じがしましたけど、ちょうどキム・ヨムサン大統領からキム・デジュン大統領に変わる時でしたね。で、キム・デジュンさんで、2年間で IMF を管理を出したような、なんかそんな割と早かったですね。それ以来ですね、お隣さんはですね、ドルがなくなるということについてはですね、マネーショートですね、ドルショートですね、については非常に敏感なんです。だから毎月のようにですね、この貿易収支が増えたとか減ったとかって言って騒いでいらっしゃいます。で交渉ですね、4000億ドル以上のですね、外貨準備があると言われている、そういうことになっています。まあ、ところが世界のエコノミスト誰もそれ信用していない。あの4000億ドルもあったらね、全何の心配もいらんわけですよ。5月のですね、貿易収支が17億ドルの赤字でしょ。なんちゅうことないやつだもん。これは1年経ったところで200億ドルちょいでしょ。200、230億ドルですか、1年にしますと。210ドルぐらいか、210億ぐらいか。まあそんなもんでしょ。一応この前に。ほな4000億あんじゃったら心配ないやんということになるでしょ。ところがこれが心配しはるんですよ、お隣さんは。ねえ、なんでかよく知りませんけど。で、あれですね、いざという時のために通貨スワップをやらなあかん、通貨スワップやらなあかんって。2012年か3年間にですね、日本との通貨スワップ切れてるんですね。で、なんか切れて関係が悪くなって延長しなかったんですね。しきりとですね、やっとってもいいで、やっとってもいいでって向こうから4、5年前言うてました。そうすると時の 財務省の麻生さんが、なんで頼んでまで金貸してやらないかんねん、アホかみたいなやつで一周してました。4、5年前よくそういうニュースが出てましたね。で、2、3年前にアメリカと600億ドルの通貨スワップっていうのを結んでですね、通貨スワップって何かと言いますと、相当分の自国通貨を出せばですね、相手通貨を融通してくれるという協定でございまして、その枠を決めます。1年ぐらい前に執行した、1年半前だったな、半年前だったかな、忘れましたけど、600億ドルの枠をですね、アメリカとの間に交わしていましたが、どうもですね、態度が悪いということでですね、延長してもらえませんでした。で、前回バイデンさんですね、先月来られた時にその通貨スワップの話を出せ出せっていうふうに盛んにメディア言ってましたけど、結局あれですね、共同会見等では一切で話は出てきませんでした。あるいはユン・ソンニョルさんはその話をしたのかもわかりませんが、バイデンさんはいろいろ返事をしなかったということかもしれません。その辺はよう知りません。はい。でも彼らがですね、こうやって毎月貿易赤字やとか貿易黒字やとかって、言うてるのはですね、どっかでまた1997年みたいなことがあるんちゃうんかなということを恐れているということですね。でしかもですね、4000億ドルのですね、外貨、4000億ドル以上のですね、外貨準備があるというのにですね、なんでそんな心配してるのみたいな。
実は1997年の時もね、それ外貨準備あんねんって、あと200億ドルあんねんとかで言うてたんですよ。言うてて、アメリカに助けてくれって言うた時に、アメリカ側がですね、お前らにまだ200億ドルあるやん、それそうたらええやんとか言うたら、実はそんなんないねんっていう話になったことがあるんですよ。あるんですよ。だから今そんな言うてもね、4000億ドルあるなんてね、思ってる人はほとんどいないんちゃうかな。お隣さんの人も含めて、世界中のお隣さんウォッチャーはですね、そうは思っていないんちゃうかなと私は思います。特にハリマセンドで、別に他のメディアでも出てました。お隣さんのメディアも毎月のようにこの収支のニュースが出ています。というお話でございました。はい、皆さんどうもありがとうございます。